っと。目の前だ。準備はいいのか、いいよ、ナルト。ああ、行こうぜ、Bのおっちゃん。どの戦場もみんな頑張ってる。大切な友達も、今まで話したことない人たちも、年取った人も、そうじゃない人も、みんなが一つになって頑張ってる。みんながいる、仲間がいる。この戦争、俺たちが絶対に勝つ。落ち着け、ナルト。バカ野郎、この野郎。クソ、勝って、ヒビも入らねえ。所詮面に傷一つもつけられないか。キュービをコントロールしたその力、こんなものではないだろう。全員そうだ、かつての人中力、お前の先輩たちだ、ナルト。もっとも俺好みに少し変えてはいるがな。おい B、 奴らの目をよく見てみろ。あれはシャリンガンじゃねえか、イオ。それにナガトってやつと同じ目を持ってやがるぞ。マダラの目も同じだってばよ。前してた面と違って穴が2つある。この面は前のと違って特別製でな、頑丈な戦闘用だ。いつも隠してた左目は、ナガトやあっちのマダラと同じリンネガンだったってわけだ。ん？お前らマダラは俺たちが止める。お前らだと？お前らってどういうことだ、この野郎。マダラってあいつのことだろ、バカ野郎。そうか、お前は知っているのか。違う戦場で本物のマダラが出てきた。お前は偽物だ。なんならかつての名、トビトでも名乗ろうか。戦争が始まった今、名前などどうでもいい。お前一体誰なんだってばよ。俺は誰でもない、誰でもいたくないのさ。月の目計画をなせればそれでいい。絶望しかないこの世界に存在する価値はない。お前たち人中力は美獣を取り付けさせられ、絶望ばかり見てきた。違うか、お前たちだったらこの絶望を少しは理解できるだろう。美獣と一緒にいることが不幸せだと勝手に思い込むんじゃねえよ。てめえにとっちゃ価値のないこの世界でも、勝手に戦争まで起こしておいて誰でもねえなんて、そんなんでごまかして通用すると思ってんのか。そんな脱線面付け替えて、いろいろな名前片手、いくらごまかしても、てめえはてめえだ、この野郎。頭きた、絶対その面ひっぺがしてやる。この面を剥がすには骨が折れるぞ。上等だ。
俺がぶっ潰す。俺の相手をしたくば、まずはこいつらを止めてみせろ。さすがにきついぜ。相手は6人。思い通りに戦えない6人。このままやるよりばらけさせて戦う方が良くねえか。ああ、まとめて相手にするかばらけるか、どっちかだってばよ。おっちゃんの言うこともわかるけど、でもこのままでもいけるはずだ。いや、別れちまったらおっちゃんと連携が取れなくなって逆にまずいってばよ。だから多少きつくてもこのまま行く。オーレイ、ナルトの言葉も一理、一人より心強いぜ二人。戦闘開始。暇ねえぞバカ野郎、この野郎。オーケー、一人目 KO。 くそ、逃げやがった。さすがの9尾と8尾でもこの状況は圧倒的不利。さあ、この苦境をどう巻き返す。2人目ダウン。俺たち相手じゃ最高に。ふん、またか。どうしてやるかはな。ノー、逃がしちまったぜバカ野郎、この野郎。またの逃亡に俺様呆然。やるな。だがまだ終わりではない。森の中じゃ奴らを見失いやすい。
このままじゃ不利だ。あれをやれ。青いよ。ここらの森全部吹っ飛ばしちまえ。ハチビがサビのキラー B だぜ、オロ様が。おっ、なんだ。う、ふぃー、振り落とされんなよ、ナルト。ここからが本番だぜ、ナルト。二重ハチマキ。やはり人型では役には立たないか。ではこうするとしよう。奴ら、今の状態で美獣化できるのかよ。行け。この状態はやばい。気をつけろよ、ナルト。戦闘開始。野郎、好き勝手しやがって。今では美獣ですが、俺の意のままに動く人間。ふざけやがって。俺たち美獣にもちゃんと感情がある。ああいう扱いをされるのを見るとさすがに腹が立つ。勝負あり。気をつけろよ、ナルト。戦闘開始。野郎、好き勝手しやがって。今では美獣ですが、俺の意のままに動く人間。ふざけやがって。俺たち美獣にもちゃんと感情がある。ああいう扱いをされるのを見るとさすがに腹が立つ。
せるかよ。ここ美獣たちが揃って。待ってたぜ渦巻きナルト。お前の声はずっと聞こえてたよ。お前ってばあの6人の中にいた。なんでここに。つかここどこだ。ここは美獣と人中力のみが来ることのできる深層心理の世界。あの面の男も入ってくることはできない。あっけに取られているようだな。ああこいつっては俺を食ったヨンビ。落ち着け、ソン。ナルトよ、こいつをヨンビと呼んでくれるな。孫悟空というちゃんとした名があるのだ。え、あ、はあ、そうか、名前があったんだな。その、ごめん。ふん、お前は面白いやつだね。美獣相手にこんなに素直な人初めて見たっす。だな、元々の純粋さか、それともクラマのしつけが良かったのか。クラマ？クラマってキュービの名前だよ。え、キュービにも名前あったの。そうっす、美獣たち全員きちんと名前を持ってるっすよ。そっか、俺そんなことも知らなかった。別にお前一人が悪いわけではない。現に私たちも今の今まで美獣の名前を知らなかった。こうして美獣と共にいるようになったのはお前の声を聞いたのがきっかけだ。お前の思いを聞き俺たちの考えも変わった。これまで俺を含めどの人中力も美獣をただの力としか見ていなかった。名前すら知らなかったし知ろうともしない。美獣たちを閉じ込め存在を否定していた。俺は少しだけど美獣たちの気持ちが分かったんだ。俺はよくいたずらやった。叱られたくて。人の気を引くためなら何だってよかったんだ。自分が亡くなるよりはずっとマシだったからな。俺は人中力だけどちゃんと大切なナルトって名前がある。だから自分を何でもいいなんて言うあんな奴が美獣たちを言いなりにさせてんのが我慢ならねえんだ。やっぱりお前は面白い奴だね。ならさっさとあの面野郎を倒してこい。あいつに美獣を操られるのはムカついて仕方ない。うん、分かってる。クラマ、お前も聞こえてんだろ。さっさとこいつに協力してやれよ。反応なしっすね。ったく、いつかあいつと一緒に戦えたらって思ってる。でもそれを強要すんのは間違いだ。クラマとは必ず分かり合える。あいつの憎しみは俺が何とかするって決めてんだ。ならせめてその時まで私たちの力を使え。大した力は残ってないがないよりはマシだろう。
私はニー・ユギト、そしてこいつはまたたび。俺は元四代目水影のヤグラ、下のはイソブってんだ。老師と孫だ。ハンという。美獣の名は国王だで。俺は歌方、それと再建だ。フンス、こっちはラッキーセブン長明。アンガトな、みんなの名前この胸にしっかり刻み込んだってばよ。最後に一つだけ言っとくぜ、クラマにはお前の声は届いているはずだ。あいつがお前を認めていなければここまで入ってこられねえからな。クラマ、本当はお前も分かってんだろ。いい加減に離れやがれ。ナルト！さて、そろそろいただくか、キュービー。なに？だらぁ！渦巻きナルト、しつこいやつだ。ナルト、心配したぜ、バカ野郎、この野郎。すまねえ。でも飲み込まれたおかげで美獣の名前とか思いとか、とにかくいろんなものをもらうことができた。名前だと？それが何だというのだ。はあ、お前は知らねえんだな。へっ、教えてやんない。よっ、あの余裕、一体なんだ。戦闘開始。ナルトよ、わしは他の美獣とは違う。そう何度も何もなく人中力に尻尾を振ったりはしない。どんなことを語ろう、人間の語ることはいつも皆同じだ。わしはずっとお前のしてきたことを見てきた。だからお前も分かってるはずだ。お前がわしに何を語ろうとも無意味だ。本心は伝わってくThank you.
獣たちが力をもらったようだ。それでも今の状況を打破するには足りない。お前はまだ死に立っている。このままではいずれ奴に負けが。お前がわしら美人のために本気で何かしてやりてえと本心で思うなら、この程度の苦境をどうにかしてみせる。可能性を示してみせろ。いつだってお前はそうしてきただろう。この俺はいずれ火影の名を受け継いで先代のどの火影をも超えてやるんだ。でさでさ、里に俺の力を認めさせてやんだよ。あの時も証明してやる。この俺がこの世にヒーローがいるってことを証明してやる。遅くなって悪かったな。ヒーローってのは遅れて登場するもんだからよ。あの時も言ってることが正しいかどうか見せてもらおうか。ああ、お前を倒してそれを証明してやる。あの時もガキは全てが簡単だと思ってる。だから馬鹿げた夢を平気で口にする。俺は火影になるまで絶対死なねえからよ。あの時もだ。勝負あり。あの余裕、一体なんだ。戦闘開始。ナルトよ、わしは他の美獣とは違う。そう何度も何もなく人中力に尻尾を振ったりはしない。どんなことを語ろう、人間の語ることはいつも皆同じだ。わしはずっとお前のしてきたことを見てきた。だからお前も分かってるはずだ。お前がわしに何を語ろうとも無意味だ。本心は伝わってた。
それでも今の状況を打破するには足りない。お前はまだ七に立っている。このままではいずれ奴に負ける。お前がわしら美獣のために本気で何かしてやりてえと本心で思うだろう。この程度の苦境どうにかしてみせろ。可能性を示してみせろ。いつだってお前はそうしてきた。この俺はいずれほかげの名を受け継いで先代のどのほかげをも超えてやるんだ。でさでさ、里に俺の力を認めさせてやんだよ。あの時も証明してやる。この俺がこの世にヒーローがいるってことを証明してやる。遅くなって悪かったな。ヒーローってのは遅れて登場するもんだからよ。あの時も言ってることが正しいかどうか見せてもらおうか。ああ、お前を倒してそれを証明してやる。あの時もガキは全てが簡単だと思ってる。だから馬鹿げた夢を平気で口にする。俺は火影になるまで絶対死なねえからよ。あの時もだ。諦めるの？諦めろ！今まで通り見せてみろ。わしに可能性を感じさせてみろ。行動で示し、証明しろ。それがお前だろう。ここまで戦えたことは素直に褒めてやろう。だがいくらお前が戦おうとも結局は無駄なことだ。絶望的な戦力差を覆すことはできない。まだだ。なぜだ。なぜそこまで頑なに抗う。ならさっさとあの面野郎を倒してこい。あいつに美獣を操られるのはムカついて仕方ない。うん、分かってる。
なあキュービ、俺はな、いつかおめえの中の憎しみもどうにかしてやりてえと思ってる。ん？人中力のみんなと美獣たち、そんであいつとは約束したからな。約束は絶対に守る。まっすぐ自分の言葉は曲げねえ。それが俺の人道だ。そうだ、それがお前だ。お前のザレ事には付き合ってられん。あれはヤバいぞ。どうする？ナルト、お前まさかこの程度でおじけづいてんじゃねえだろうな。お前はこんなとこでやられるわけにはいかねえんだろう。分かってる。だからなんか方法がないか考えてんだろうが。ふん、相変わらず諦めを知らねえ目してやがる。まあ見てろよ、なんとかしてみせっからさ。力を貸してほしけりゃそうしてやらんこともないぞ、ナルト。力貸してくれんのは嬉しいけどよ、その前にきちんと言っておかなきゃなんねえ。向こうのマダラの時はサンキューな、力をくれて。あれ、助かった。礼なんかするな、気持ち悪い。あれはマダラよりお前の方がマシだと思ってそうしただけだ。そもそもこの檻のせいでチャクラをやれたのはスズメの涙ほどだろう。今回はお前の戦いをもう少し見てみたくなっただけだ。そう、暇つぶしだ。お礼したのになんで怒ってんだってばよ。その目つきは治らなくても、まずそういうとこ直していかねえから、いつまで経っても。お前とわしのチャクラをくっつけろ。まさか、またチャクラの綱引きかよ。バカ、今回はやらなくていいんだよ。ま、こっちは暇だからな。また綱引きやってもいいんだぞ。クソギツネ、力を貸しやがれ。お前は弱いな、小僧。感謝するんだな、このわしに。さあ、誰を殺したい？もう、てめえは出てくんな。わしを怒らせたな、ナルト。おめえを悪いようにはしねえから。少しの間待っててくれ。美獣と一緒にいることが不幸せだと勝手に思い込むんじゃねえよ。先生も本心では俺のこと認めてねえんだ。化け狐ならな。けどナルトは違う。あいつはこの俺が認めた優秀な生徒だ。努力家で一途で、そのくせ不器用で、誰からも認めてもらえなくて、あいつはもう人の心の苦しみを知っている。今はもう化け狐じゃない。あいつはこの葉隠れの里の渦巻きナルトだ。今はもう化け狐じゃねえ。おめえはこの葉隠れの俺とコンビのクラマだ。どこ
さあ、行こうぜ。くっ、ナルト、ついにやったのか。だが遅い。消えろ。ビジュードだ。行くぜ、クラマー！